ても素敵なものを拾って僕は喜んでいた。ふと気がついて横に目をやると、誰かがいるのに気づいた。その人はさっき僕が拾った素敵なものを今の僕以上に必要としている人だと気もしたけど、僕はそれをあげることにした。きっとまたこの先探していれば、もっと素敵なものが見つかるだろう。その人は何度もありがとうと嬉しそうに僕なものを拾った。ふと気がついて横に目をやると、まだ誰かがいるのに気づいた。その人もさっき僕が拾った素敵なものを今の僕以上に必要として、またそれをあげることにした。きっとまたこの先探していれば、もっと素敵なものが見
かったけれど、確かに歩んできた道だ。あの時思い描いた夢の途中に今も
いいサポートしたしね、落としも良かったですよね。やっぱあそこに出てくるのが羽生なんですよね。実に335分間得点がなかった FC 東京、ようやく決めました。貴重な先制ゴール、ここで一度受けてから、はい、矢沢と羽生ですね。はい、矢沢ね、意外性のあるプレーからですね、はい、でもそこ前に出ていくじゃないですか、まあ、こういうプレーはやっぱりね、ボランチであっても一人はやらないといけない、決まった瞬間、今あの会場にも流れていますが、どんな気持ちでした？サポーターのところに行きましたね。いや、やっぱまずはサポーターに、22番はここにいるっていうので見せたかったです。あの羽生選手にとっても簡単なここまでの流れじゃない中、チームが本当に苦しいあの時期を過ごしていました。この勝ち点3 もうこの涙が全てを物語っていると思いますが、この勝ち点3ゴール、どんな気持ちで今かみしめてますか？だから30歳ですけど、悔しかったんで、試合に出れないこともそうだし、シーズン前になかなかいい評価を得られなかったので、そこを支えてくれた人とかに感謝したかったっていうのがあります。一番綺麗な色ってなんだろう、一番光ってるものってなんだろう、僕は探してた最高のギフト、君が喜んだ姿をイメージしながら、本当の自分を見つけたいって言うけど。